では早速ですね、まずはい。中国市場の今と課題といったところで、このコロナの時期を経て、今どういうふうに変わってきているのか、その変遷も含めてまずはお伺いできたらなというふうに思います。私の方でですね、まず中国市場のこの今と課題というところは、2つ大きな転換点があるかなと思ってます。で、1つはやはりコロナの影響ですね。1番も2番も両方ともコロナの影響なんですけれども、やはり中国の引きこもり化っていうところが非常にこのビフォーコロナとアフターコロナっていうのは違うかなと思ってます。で、ビフォーコロナに関してやはり中国人の方、旅行でしたりとか出張だったりですとか、やっぱりその GDP がどんどん上がって、所得も上がってきてるので、どんどんやっぱり海外にこう旅行に行ったり、日本でいうとインバウンドでたくさんの観光客が来たりっていうところがあったんですが、やっぱりコロナを機にですね、外需が一気に冷え込んで抑制されて、でこの内需強化というところに向かっているかなと思います。で、一つは当然海外渡航へのためらいですよね。自粛というところで。で、この自粛っていうのは、自分は行きたいんだけれども行けないっていうところの側面と、あとはそのコロナ発生国、プラス昨今の香港での国家安全法なんかもあってですね、やっぱりこう世界から孤立していっていると。で、また敵視していっているというところで、やっぱりその怖いと。海外旅行でしたりとか出張にでも怖いっていう危機感みたいなものが多少生まれてきてるのかなと思います。で、あとはですね、輸入大国から輸出大国へっていうところで、実はアリエクスプレスという、アリババのですね、一つのこう輸出入貿易部門っていうところの出荷額が、2018年には1000億円を超えてるんですね。中国がどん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 引きこもりをしていく一方で、こういったその中国産の商品っていうところが、外に出ていくというところに関しては、これからも加速していくんですけれども、内需を強化しながらも、この外需、っていうところに関しては、受け入れられるものに関してはどんどんこう外に出していくっていうところ、この2つの局面っていうのが多分今後も進んでいくだろうなと思ってます。で、もう1個のところはコロナをきっかけにデジタル化、EC 化のシフトがどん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 進んでいくっていうところで、消費者ニーズもやっぱりどんどん変わってきてますので、売れ筋の商品構成が変わるっていうところで、外国資本の我々がどういうふうにこうやっていくか、戦っていくかというところで、偶発的なヒットがやっぱり生まれにくくなってくるかなと思っているので、これはそのソーシャルバイヤーが今ほとんど19年1月に施行された EC 法の影響もあって規制されているっていうところもあるので、いかにこう逆算してですね、現地のニーズから考えて商品を作っていく、マーケティングしていくっていうのが必要になってきているかなと、この辺がやっぱり大きな変換ポイントなのかなと思ってます。今ちょうどお話にもあったところなんですけれども、はい、とはいえこう中国と日本のビジネスを考えると想起されるのはやはりメイドインジャパンに価値があると思っている方がすごく多いっていうのは現状だと思うんですね。一方で先日のノート拝見するとメイドインジャパンが終わりを迎えるっていうふうな言葉も書いてあったりとかありまして、吉田さんが思う今中国市場に求められているビジネスとしてのニーズだったりっていうところをぜひお伺いさせてください。はい。終わりを迎えるっていうのはちょっと過剰な表現だったかなと思ってるんですけれども、現地にいらっしゃるいろんな消費財企業さんの方なんか、理解してる、肌で感じてることだと思うんですけれども、やっぱり国産ブランドですね。中国産の国産ブランドはかなり強くなってきてるというところが、やっぱり大前提としてあります。ですので、メイドインジャパンのブランドが弱くなってるというよりも、中国産がまず強くなっていると。で、それに危機を覚えて、欧米ブランド、韓国ブランド、オーストラリア、等々のですね、ニュージーランド等々の海外ブランドもかなり力を入れて取り組んでるというところで、メイドインジャパンのシェアがこう下がっていくと。今まで取れていたものが取れなくなってきていると。というところが、ダイレクトに肌で感じていると思いますね。で、その理由としては、今までこう皆さんこう中国産の商品っていうと、やっぱ安かろう悪かろうみたいな、ところが多かったと思うんですけれども、最近に関しては、こう、中価格帯からその高価格帯の商品でも、かなりヒット商品が出てきたり、でしたりとか、あとその中国の消費者の感覚もですね、一級都市にいる、上海でしたり、北京でしたり、深圳にいる方たちなんかは、未だにこう、外国製のブランドが好きっていう方もいるんですけれども、やっぱりデザインもそうですし、使い心地、使用感っていうところも、大きな差が生まれにくくなってきていると。それはその現地の工場のその生産管理の部分の技術発達っていうところもあると思うんですけれども、このあたりはですね、やり方をどんどん我々も変えていかなきゃいけないと。なので、メイドジャパンが終わりを迎えるというよりも、次のステージに来たという感じなのかなと思います。例えばですね、去年の T モール、アリババの T モールの、2019年の、コスメティックスのですね、売上のトップ1は中国ブランドなんですね。これはそのパーフェクトダイアリーという、まだ3年半から4年ぐらい
設立からそれぐらいしか経ってないブランドなんですけれども、年間でロレアル、エスティローダー、LVMH を全部抜いて1位になっていると。で、年間売上も T モールだけで300億円近い売上を1店舗だけですね、叩き出していたりするの で、 でトップ20のうちの8ブランドが中国産だったりもするので、そういったブランドにどうやって我々メイドインジャパンが立ち向かっていかなきゃいけないのかというところは引き続きの課題かなと思ってます。そういったあの市場環境だったりところに着眼されて、この度あの吉田さん新たに起業されたというところだと思うんですけれども、はい、ご自身のビジネスで達成したいことだったりとか、かける思いみたいなものがあれば最後にぜひお伺いさせてください。私今まで、まあ、16年間ですね、あの前職は、まあ、あのアイスタイルとアットコスメというところで、まあ、中国の代表8年やっていたんですけれども、やはりその中で感じてきたことですね、あのそれはやはり先ほど申し上げた国産ブランドがやっぱりどんどん強くなってきていると、で外国産ブランドがどんどんこう難しくなってきている状況っていうところにはあの随分と直面していました。でその中で、私自身がこうあの自分で船出していきたいというあのビジョンですね、あのこれに関してはあの日本では D2C っていう言葉が流行っていますが、まあ、世界ですね流行ってますが、まあ、これからトレンドは D2CN っていうですね、まあ、ダイレクトトゥチャイニーズコンシューマーというあの概念っていうのが、特に我々アジアにとってはですね、あの非常にこれから顕著になってくるかなと思います。でこのチャイニーズコンシューマーっていうのは中国だけのコンシューマーではなくてですね、まあ、例えば台湾でしたり香港でしたり、まあ、ASEAN にもたくさんの華僑の方々がいらっしゃいます。でそういった方々の、まあ、肌質でしたり髪質でしたり、やはり消費習慣っていうところは、まあ、多少その住んでる地域によって変わるもののですね、やはり大きな視点でのマクロトレンドっていうのは変わらないかなと思います。まあ、そういったところで、まあ、本当に15億人、16億人以上いるですね、このチャイニーズコンシューマーに向けて、我々日本のブランドをどうやってこう売っていくかというところにおいてですね、あの私自身のビジョンとしては、この D2CN における、まあ、最大のブランドインキュベーター集団になっていきたいなというビジョンを立てています。で、そのビジョンがですね、なんでこれから、まあ、絶好のチャンスが到来するのかというところは、まあ、コロナはこれ、あの私も意図として起きたものではなくて、偶然的に重なってしまったんですけれども、やはり国境間がどんどん封鎖してですね、やっぱりビジネスの往来、人の往来っていうところがなかなかこうできなくなってきているというところで、やはりそういったあの現地のコンシューマーをよく知っている人間が、まあ、これから中国および中華圏でですね、あのヒットから逆算した商品作りをしていくというところにおいてですね、あの我々もこれから現地での販売支援というビジネスと、あと自社開発と消費財を自分たちで作っていくという、この2つの側面のビジネスをあのやっていくんですが、あの支援でもですね、自分たちで開発するのにしても、やはりまず成功事例をたくさん作っていきたいというところでですね、あの現地のパートナー、私自身も8月からですね、T モールグローバルのブランドインキュベーションキャンプというですね、スーパーノバ101という、ティモールグローバルが、まあ、一心をかけて世界の101ブランドを育てていくというですね、インキュベートキャンプの、日本人で初めて評議員という、ポジションに就かせていただくことになりましたので、あのそういったアリババさん の、 あの資源も活用しながらですね、またさまざまなパートナーの、方々と一緒にですね、あの素晴らしい成功事例を、日本初、そして中国、中華圏で育成されてアジア世界に飛び立っていくと、そういった事例をですね、数多く手掛けていきたいなと思ってますので、あのぜひあのそういった数年後ですね、そういったことが実現できているようにちょっと今、頑張って取り組んでいこうと思っている次第